皆さんこんにちは。神奈川大学理事長の白井でございます。本日は大変ご多忙の中、神奈川大学創立した吉田義盛記念公園の落成時、大勢の皆さんにご出席いただき、誠にありがとうございます。公園の正式名称はですね、神奈川大学創立者米田義盛記念公園、ちょっと硬くて長いんでございますけれども、ご承認の通り、愛称は絆公園ということで、この公園の意義をですね、端的には極めて素晴らしい名前を付けさせていただくことができました。先ほどご披露申し上げました、このアイデアを出していただいたのは、地元の内子町小学校4年生、吉岡美香さんでございます。実は公園の裏側にね、公園の由来を書いたパネルがあるんですが、その特にもこの公園は米田先生の郷里である内子町と神奈川大学の絆を深めるためのものであるとこう書いてあるんですね。吉岡さんはもちろんこのことは全く知らずに絆公園ということを考えて応募していただくわけですが、結果的に私たちの考えとですね、吉岡さんが応募していた絆公園とぴったりと一致したということでございます。たくさんの応募がございまして、私どもの応募先の中に選ばせていただいたんですが、私はこの絆公園という一目見た途端に、もうこれで決まりだということで、私だけではなく、学長以下、うちのスタッフもですね、みんなそのように感じた次第でございます。先ほど皆さんもご出席いただいてお礼が申し上げましたが、そういったわけでですね、こういう記念ができました。で、もう一つ先ほどもご紹介しましたように、米田先生はここからほんとすぐ近くのお生まれでございます。今から振り返りますと、大変日本の困難期だったと思いますけれども、昭和3年若干29歳にして、横浜学院を設立された。ご承知のように、引き続き冒険積極進取、これを見学の精神と定めまして、精力的に学校運営に取り組まれました。おかげさまで、今日は1万8000の学生を総合大学に成長したわけでございます。これも米田さんの設立当初からの見学の精神、彼の強い意志があったからこそで、我々もその意志を継いで、ここまで成長できたのではないかというふうに思います。米田先生はもう永遠に疲れておりますけれども、今日のですね、素晴らしく出来上がった記念公演をご覧になればですね、当然満足していただけるものというふうに推測する次第でございます。それからもう一つだけ申し上げます。この記念公演の竣工を記念して、明日午後2時からですね、松山の市民会館で、神奈川大学の吹奏楽部による、これを記念した松山コンサートを開催いたします。うちの神奈川大学の吹奏楽部は、ちょうど今から2週間前、11月3日に長野で開かれました全日本吹奏楽コンクールでですね、連続3年、通算21回目の金賞を受賞しました。最近は出れば金賞ということで、3年連続優勝しますと、来年です、翌年はですね、出場辞退という言葉いいんですが、指導資格がなくなっちゃうんですから、来年は海外遠征等今計画しておりますけれども、地元の皆さんも大変関心が深いようで、特に高校生の諸君はですね、期待を持っているということなので、明日に私もその席に出ますけれども、私どもの御礼と挨拶をさせていただこうかなというふうに思っています。そういうわけで、本日のこの米田義盛記念公演とですね、これを祝う明日の神奈川大学吹奏楽部松山コンサートの契機にいたしました。内子町はもちろん愛媛県の県民の皆さんと神奈川大学の生徒がまさに公園のネーミング通り深まることをお期待申し上げて注意したいと思います。明日は席にはまだ余裕があるそうでございますので、どうぞご有用の方はご近所お誘いの上ですね、コンサートにもご出席いただければ幸いと存じます。これをもちまして私の冒頭のご挨拶
に返させていただきます。本日は本当におめでとうございます。ありがとうございました。こう書いてあるんですね。吉岡さん、もちろんこのことは全く知らずに絆公園ということを考えて応募していただけですが、結果的に私たちの考えとですね、吉岡さんが応募していた絆公園とぴったりと一致したということでございます。たくさんの応募がございまして、私どもの応募先の中に選ばせていただいたんですが、私はこの絆公園ということを一目見た途端に、もうこれで決まりだということで、私だけではなく、学習以下、うちのスタッフもですね、みんなそのように感じた次第でございます。先ほど皆さんもご出席されてお礼を申し上げましたが、そういったわけでですね、こういう記念ができました。で、もう一つ先ほどもご紹介しましたように、米田先生はここから僕すぐ近くのお生まれでございます。今から振り返りますと、大変日本の困難期だったと思いますけれども、昭和3年若干29歳にして、横浜学院を設立された。ご承知のように、引き続き冒険積極進士、これを見学の精神と定めまして、精力的に学校営に取り組まれました。おかげさまで、今日は1万8000の学生を総合大学に成長したわけでございます。これも米津さんの設立当初からの見学の精神、彼の強い意志があったからこそで、我々もその意志を継いで、ここまで成長できたのではないかというふうに思います。米津先生はもう永遠に疲れておりますけれども、今日のですね、素晴らしく出来上がった記念公演をご覧になればですね、当然満足していただけるものというふうに推測する次第でございます。それからもう一つだけ申し上げます。この記念公演の竣工記念式、明日午後2時からですね、松山の市民会館で、神奈川大学の吹奏楽部による、これを記念した松山コンサートを開催いたします。うちの神奈川大学の吹奏楽部は、ちょうど今から2週間前、11月3日に長野で開かれました全日本吹奏楽コンクールでですね、連続3年、通算21回目の金賞を受賞しました。最近は出れば金賞ということで、3年連続優勝しますと、来年です、翌年はですね、出場辞退という言葉いいんですが、指導資格がなくなっちゃうんですから、来年は海外遠征等今計画しておりますけれども、地元の皆さんも大変関心が深いので、特に高校生の諸君はですね、期待を持っているということなので、講演の正式名称はですね、神奈川大学創立者米田一明記念講演、ちょっと硬くて長いんでございますけれども、ご承知の通り、愛称は絆講演ということで、この講演の意義をですね、端的には極めて素晴らしい名前を付けさせていただくことができました。先ほどご披露申し上げましたこのアイデアを出していただいたのは、地元の内子町小学校4年生、吉岡美香さんでございます。実は講演の裏側にね、講演の由来を書いたパネルがあるんですが、その時にも、この講演は、米田先生の郷里である内子町と神奈川大学の絆を深めるためのものであると、こう書いてあるんですね。吉岡さん、もちろんこのことは全く知らずに絆公演ということを考えて応募していただけですが、結果的に私たちの考えとですね、吉岡さんが応募していた絆公演とぴったりと一致したということでございます。たくさんの応募がございまして、私どもの応募先の中に選ばせていただいたんですが、私はこの絆公演ということを一目見た途端に、もうこれで決まりだということで、私だけではなく、学習以下、うちのスタッフもですね、みんなそのように感じた次第でございます。先ほど皆さんもご出席されてお礼を申し上げましたが、そういったわけでですね、こういう記念ができました。で、もう一つ先ほどもご紹介しましたように、米田先生はここから僕すぐ近くのお生まれでございます。今から振り返りますと、大変日本の困難期だったと思いますけれども、昭和3年若干29
29歳にして、横浜学院を設立された。ご承知のように、引き続く保健積極進士、これを見学の精神と定めまして、精力的に学校運営に取り組まれました。おかげさまで、今日は1万8000の学生を総合大学に成長したわけでございます。これも米津さんの設立当初からの見学の精神、彼の強い意志があったからこそで、我々もその意志を継いで、ここまで成長できたのではないかというふうに思います。米津先生はもう永遠に疲れておりますけれども、今日のですね、素晴らしく出来上がった記念公演をご覧になればですね、当然満足していただけるものというふうに推測する次第でございます。それからもう一つだけ申し上げます。この記念公演の竣工を記念して、明日午後2時からですね、松山の市民会館で、神奈川大学の吹奏I like how you